4種類ね。意外といいです。バニビのファーストアルバム。っていう誰が考えた？社長に決まってんじゃん。意外といいですって。社長と長谷川さんだよ。長谷川さんこれ。北欧的じゃないですか。前の長谷川さんその大阪の時でしょ。あ、そっかそっか。あの、ね、皆さん何の話してるかというと、この CD の帯にキャッチコピーっていうのがね、入るわけですよ。今回はね。で本当に長谷川さん考えたんですか？なんか、トレイさんが悪乗りしてつけたやつに、長谷川さんがさらに悪乗りして、さらにそれをトレイさんが改良してそれだ。うん、私と中見さんもどうぞ、好きにしてください、どうぞっていう感じ。はい。はい、そう、同日、2月25日、KDDI 原宿のデザイニングスタジオにて発売記念ライブ、17時からと18時30分からです。そして、整理券を持った方には、アルバムを買ってくださった方に整理券を、そう、お渡ししますので、19時から握手会ありますので、皆さんぜひ来てください。はい、よろしくお願いします。はい、3月19日、ファブでライブ決定、アダルトなおしゃれイベントです。そう、初めてのちょっとね、大人なイベントなんですよ。はい、次。3月7日、HMV 渋谷店さんにて、インストアイベントあります。これ初、今日初情報だ。もう一回言ってみたじゃん。3月7日、HMV 渋谷店にて、アルバムのインストアイベントあります。ゲストに、オキテポリスさんです。やったー、ありがとうございます。あの、キャベツと包丁持ってきてほしいです。何の話？あの、ゴホーライブの時に、キャベツとね、包丁持って、みじ切りして、それ投げたんだって。ステージでそんなやってた私友達が言ってます。見れなかったね。映像で見てたから、もう頑張った。怖くて帰ったって言ったんですけど。私も見たいな。なるほどね。はい。来週は、私たち言っていいんですか？何生活してるか。いいですよ。ドラッグ生活をしていますので、来週はバニビラビでお休みということで。しかも、これは、トラックは、これから発表しますけど、全国で、いやいやいや、あの、2人の生活が見れちゃう。どういうこと？これでインターテレビするんじゃない？そうそう、そういう感じ。でも別にバニビオラビじゃないよ。あ、そっか。某、あ、テレビ局さん。ニャオ。ニャオじゃない。ニニャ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 。あー。ふへや。言っちゃっていいんですか？ふへや。シュペシャ？えっ、あー。シャワー。シャワー。シャワーみたいな。はい。私、都内だから見に来てほしいんです。ぜひ、トラックで応援に来てほしいんです。どの界隈ですか？ダーナーダー。マリキューとか、首都圏1、首都圏2みたいな。原宿か渋谷。お、24日は。24日からスタートですか？あ、そっか。スタートです。24日からトラック生活、またスタートです。うちら。みんな応援しに来てください。ね。うん。寂しいです。はい、特にあの皆さん、この衣装、今日で見納めです。ダーン。そうだね。25日は？25日。ついには新衣装になります。そうね。あのお台場の時は。あ、おー、忘れてた。あ、でもお台場が見納めだ。どうする？お台場来ちゃう？いやいやいや、でもお台場これじゃない？これお台場、これなんか。あ、お台場あるの？お台場すっかり忘れてたね。今日洗うのに持って帰るとか思ったけど。そうだそうだ。全然。持って帰っちゃダメだ。じゃあお台場が見納めだ。そっか。じゃあ歌わないからね、お台場はね。ライブとしては今日が見納めだった。お台場最後か。お台場が最後か。そう、25日のライブはこの衣装になりますから、皆さんご期待ください。はい、来週は、次回の放送は3月3日、そう、来週トラックやってから、そう、バニビオラビできないので、お休みなんです。お休みなんです。その代わりトラックに遊び来てます。2月、違う、20時半ぐらいですって。またあ、その子は多分大丈夫。そこで行きと、次回のお題は、ひな祭りにちなんで、あなたの周りの理想のカップル、おわ夫婦、どんなところが理想かも教えてください。これ難しいですよね、理想のカップル。私の友達のあの子とあの子みたいな。え、そうそう、いやいや、そういうこと、そういうこと、そういうこと。あ、はい、そうそう、だから何ちゃんと何くんっていう私の友達のは、すごい理想です。なんでかというと、みたいな。これは実名系、実名って、エムちゃんとなんとかちゃんみたいな。とかでもいいし、例えば、親戚の何おじさんと何おばさんっていう夫婦は、すごい理想的みたいな。なんでかというと、すごい難しいぞ、このお題は。私は。いっぱいいる。理想って何？
なんて、マジで意味が分かんない。重い、ちょっと重い。意味が分かんない。理想って何？理想ってなんだろう。愛って何？みたいな。まあ2週間ありますからね。2週間。じっくり考えようじゃない。じっくりじゃない。トラックで考えようじゃない。そうですね。ここからね、ひな祭りは子供のお祭りだと思ってたんですよ。で、千葉さんがそう夫婦の結婚式の意味なんだよって言われて。いやいや、違う違う違う。ひな祭りは女の子の、ね、桃の節句なんだけど、うん、あの、おひな様のひな人形なんだっけ、ひな壇みたいな。ひな壇みたいな。ひな人形とおだいり様と。おだいり様とおひな様っていうのはあれは結婚式。あ、そっか。あれはって話。なるほどね。大丈夫。お題メールを他にももらってたんですけど、うん、ちょっと時間が来て全部読めなくてごめんなさいね。また時間も送ってほしいです。はい、あ、今メール見て分かった、これが理想なんだなみたいな、うんうん、そういうことだ。理想って分かりました。簡単でした。よく分かる。またほらモヤモヤしちゃう人が出てきちゃう。1週間2週間その方はトラックまで、トラックがキンキンって言うんですか、近々だと、うん、金曜日、うん、お台場に来ていただければ。あ、そう、お台場遊びに来てほしいです、うん、だって前回雨で3人ぐらいしか。そう、お台場だしね。気をつけよう。前回の時すごい爆弾発言的なことをした気がするんです。してた、してた。言うんですけど、してた。でも、うん、それがね、言っちゃいけないことってわからなかった。まだね、まだね。だってあの時入って最初から2回目ぐらいで、それはなんていうの、禁止って言われてなかったんです、うんうん、あ、別にまだ設定が固まってなかったから、ね、話だった。でも今考えたら、うん、へーって感じ、へーへーって感じ。いや、また金曜日もどんな爆弾発言が飛び出すか、気をつけますよ、はい、遊びに来てください。ガラス張りにね、見えるし、うん、終わってから外にも出れるし、なんか私もその帰りに長谷川さんがオレンジ色の牛丼屋さんに帰っていったのを私覚えてます。そうね、食いてーって言ってて、うん、新宿こんなに食いたいやつ新橋で下ろして、そう、あ、新橋だ、新橋で下ろして、お台場から車で一周帰ったんだけど、牛丼食いたいっていうか新橋下ろしたけど、うん、新橋のふにょうなさんに行ったって言ってた、ね、オレンジ色のふにょうなさんに行って、パッパッパで、そうだね、そんな思い出もありますね。2回目の出演ですから、ね、ありがとうございます。楽しかったもん、うん、はい。では、来週、再来週お会いしましょう。さようなら。バイバーイ。